位です。日本の金メダルは6個になりました。バレーボール女子の3位決定戦で日本が韓国にストレート勝ちし、1984年のロサンゼルス大会28年ぶりの銅メダルを獲得しました。また日本選手団が獲得したメダルはこれで37個となり、これまで最も多かった2004年のアテネ大会に並びました。陸上の男子 400m リレー決勝で日本は38秒35で5位となり、ジャマイカが36秒84の世界新記録で優勝しました。男子やり投げのディーン元気は10位で男子50キロ級したとみられています。現場は片側に